はい、ではですね、船から降りてここで一旦セーブをしたと思うんですけど、でここら辺ね、まあ結構宿屋が近くにあってモンスターもいっぱいいるということで、レベリングをだいぶしました。お金稼ぎとね。はい、いやなんか結構そうですね、まあ動画の書き出しとか編集してる合間にちょっと時間があったので、うん、レベリングちょっと久々にだいぶしましたかね。多分1時間ね、2時間近くやってるのかな。でお金も結構貯まってね、1万8000ゴールドありますね。で一応銀行に確か2000ゴールドぐらい預けてあるので、まあ今2万は持ってるかなといった感じですね。よし、ではバンデルフォンに行くんかな確か。あれですね、七色、まあ虹色の枝を持っているという商人、追いつかれましたね。まだ逃げてくれるほどではないのか。はい、でこうやって HP と MP がだいぶ高くなったんでね、うん、でお金もできたんで、だいぶまあ装備とか揃えようと思えれば揃える感じですね、いつでも。うん、でもただねここねキャンプがなかったんで、うん、火事ができなかったんですよね。ユグノア、あ、ユグノア地方とかになるんだ。とりあえず王宮跡みたいなとこ行ってみます。あ、これか。これ確かなんか入れないような、さっきちらっと言ったんですけど入れなかったような気がするんですよね。だよね。さてということで、あ、馬連れてくればよかったな。ちょっとまあ移動が長くなるような気もするんで、馬取りに行ってもよかったですけど、まあいっか。まあ言うてそこまでの距離ないですからね。いや、このなんか金色の光ってる畑あるじゃないですか、ここ結構戦いづらくてモンスターが見えないんですよね。うん、毛の高さがあって、ここ入れる、入れませんと。とりあえずユグノア地方の方に抜けてみますか。ユグノアってあれだよね、滅ぼされた国だよね確か。ユグノアの王子なんじゃないのかな主人公が。はいはいはい、いやもうだいぶプレイ時間は来ましたかね。うん、いやでもボリュームがね、まだ全然終わりとか見えてこないんで、かなり今回ボリュームがあるんじゃないのかなと。一応公式ではなんか50時間から60時間ぐらいで普通にやればクリアできるみたいな感じは見たけど、発売前に。あ、いっぱいありますね。ユグノア城跡、イグナー城跡、ワンデルモン地方。へえ。まあ、下からも行けたみたい。まあ、とりあえずね、ルーラで飛べるようにしたいんで、グロッタの街を目指しますか。まあ、ここはとりあえずグロッタの街に向かうだけになるかもしれないですね。ああ、なんかカボチャみたいな、でかいのがありますね。モンスターがあんまいない？あ、カボチャじゃなくてサボテンか。サボテンの黄色いやつっすね。あら。あら、でかいじゃないの、なかなか。ちょっと腕試ししてみますか。はい。22。まあまあ食らいますね。で、あれから武器とかを特に買ったわけではないので、そういった意味でのステータスアップはしてないっすね。あ、まあまあ食らいますね。雷雲竜。あ、ゾーンに入りましたね。いいよ。40、うわ、すげえ、めっちゃ食らうようになってる。あ、いいっすね。だいぶ強くなってる。あ、ここまで来てレベルアップしても、レベル上げした方が効率良さそうだったかもしれないけど。あ、これ別にモンスターじゃないですね。
あ、いいっすね。ボウガン、ボウガンこうやって撃つと敵が寄ってくるんで、ゴロつき。うわすげえ。まあ暴走か、魔力の暴走でベギラマがあんなに食らうことに。いやこれやっぱ必要だったな、馬余裕で必要でしたね。とりあえず一直線に向かいましょうか。もう乗れるモンスターではないからこっちか。あ、全然上の方でしたね。特に目新しいモンスターもいなさそうなので、まあ基本スルーでいいかな。よしで看板がありますよと。ユグノア城跡とグロッタの町。まあグロッタの町はなんか知ってそうですね、ユグノアの国のこと。うわすげえ、なんかへえ、町っていう割には、え、何なんだろうこれ。まあ、魔物が入ってこれないような城壁ってことかな。あれ、これサボテンじゃない？これは戦えるんだね。おお、会心出ちゃった。デイ、いいね。60近く食らいます。魔力だいぶ上がってるな、みんな。いいですね、これだったらここのダンジョンはもうサクサクいけるかなって感じはしますね。よし、ではグロッタの町へ着きました。さてどうなんでしょうね、何があるんだろう。またな、またもしかしたら仲間が出てくるかもしれないですね。おー、いい。いや、なんか割と変な作りだな。上に伸びてるの？防具屋。あー、なんかカジノとかがありそうな雰囲気はあるよ。うわ、かっけえ。なんか伝説の兵士の像みたいな感じなのかな。屈強な男たちが集まる街、グロッタ。へえ。あ、グレイグなんか。あら、お姉様。格闘大会には興味おありかな？今度仮面舞踏会っていうすごい大会がある。腕に自信があるな、参加してみてね、と。まあ参加してもいいですね。屋上にあるコロシアムで、へえ。だからなんか縦長高さがあるって言えばいいか。まあなんか街としてはちょっと、あ、仮想っていうんだ一応。象の真下にある大会受付、あ、これか。ここが大会受付っぽいっすね。一応エントリーしてみますか。じゃあ上層で、まあ下降りていく上と。あれって虹色の枝。うわ、すげえ。景品かな。この大会の優勝賞金。っていうことは絶対優勝するしかない。防具とか揃えた方がいいんすかね、じゃあ。仮面をつけた闘士たちがタッグを組んで戦う格闘大会。へえ。11番と書かれた、これもランダムなのかな。大会抽選、大抽選会が始まる。心の準備ができたら。へえ、この裏のエレベーターから進めるよってことですね。あ、これか。 OK ですね。まあちょっと
装備整えますか主人公の。一応まあちょっとお店で何が売ってるのかっていうのも気になるんで、これ下に降りていけばいいんじゃないのかな。あ、下にいろんなお店がありそうですね。おお、すげえ華やかだな。武器いきましょう。でも作れるようになっちゃうとかあるからな。鋼の剣いいっすね。うわーでも結構、うわ、バトルフォーク、結構高くなってきたな。でも116は魅力的だな。15上がるのはでかいっすよね実際。まあでも武器はねだいぶレベルが上がってるから、魔力とかでもご利用せるから防具の方が欲しいんだけど。バタフライマスク、まあ非攻撃に強くなる、強そうな感じは。まあ鉄の鎧買ってもいいかなぐらいですね。あ、自分しかつけれないのか。鉄の鎧だけ買いますか。多分つけれると思うんですけど、作れる気がするけど。あ、鱗の鎧プライチになってるのか。そういえばそうか。よし、まあ大丈夫かな。シルバートレイ収録90まで来ましたね。全然ここら辺カミュとかを上げてないから。これは何、酒場的な。あれ入れない。あ、ここ入れんのか。ここが入れる。あ、普通に建物の中、こっから上にも上がれそう。違うのか、普通に2階なのかな。ただこの家のタンスは開かない。あ、なんもない。引き出しも開かない。あら、珍しいっすね。よし、じゃあ、あ、とりあえず舞踏会に行きますか。まあ大丈夫だと思うんすけどね、なんやかんや。一応 MP 減ってるけど多分回復させてくれるでしょう一応心優しいシステムだと思っております。へえ、変な締まり方っすね。これでなんか3階だ、上層に行くってことなのかな。グロッタ、あ、控室、普通に上層じゃなくて控室になるのか。あ、でも上層か。あ、ここに宿があって休めますよーと。魔法の聖水ゲット。緊張してきた。まあパートナーが誰なんですかね。なんかパートナーがなんか仲間になりそうな気配はするけど。この階段登った先の抽選会に参加、11番ですよね。まあそれか完全ランダムだったらそれはそれで面白いですよね。Ladies and gentlemen、 今年もホットな季節がやってきたぞ。準備はいいか。今こそ戦いの時。この戦いの聖地グロッタ闘技場で今年はどんな名勝負が生まれるのか。グロッタ名物仮面武道会、いよいよ開幕です。はい、でパートナーに何がなるか。運命の大抽選会、私がこの箱からボールを2つ取り出し数字を読み上げます。呼ばれたその2名が晴れてパートナーとなりますと。タッグマッチ、力を合わせて優勝を勝ち取ってください。あ、仮面つけてるね。目だけだね。どうせ最初に引かれるんだよね。初参加の11番の方、8番。あー、マジっすか。あー、こんなお姉様といいんですか。ちょっと待った、姫の相棒なの任せない。この抽選は取りやめてもらおう。しかしそう言われてましても、
このお姉様、綺麗なお姉様と組みたいんですけど、何水を差してるんだジジイ。特別招待枠と社長の選手はこのご老人のパートナーに。うわー、じゃあこのなんかあのバニーってうさ耳の子がいいです。ハンフリーだと、あー強そう。前大会のチャンピオンであるハンフリー選手。ほー、いいね、良さそうな。ねえ、このうさ耳の子が良かったな。パートナーの方と協力して、よしよし、ハンフリーさんと。別に主人公だけじゃなくてカミュとかも出ればいいのにね。予選は後日行われるから。はあ、どうしましょう。なるほど。で、宿屋に泊まればいいのか。少し休んでいきます。で、これでもう始まるってことかな。もういいんだけどな、準備満タンなんだけど。休んだけどダメなのかな。下降りないといけないのかな、これだと。宿屋ではないから下の宿屋ってこと。まあとりあえず一旦降りてみますか。多分あの控え室の宿屋じゃなくて下の宿屋に泊まれってことなのかな。あそこの寝床はまあ休むだもんな、宿泊じゃないもんな。あ、こっち行けないんだね。じゃあ宿屋で休んで闘技場の闘技大会に。おー、いいね、踊り子の服で出迎えてくれるあたりがいいな。お姉さんもおらんやん。また揉めとる。俺は抽選会が最悪の結果に終わってむしゃくしゃしてんだよと。ガレムソン見苦しいぜ、ガレムソンチャンピオン。はあ、こんな顔なんだね。ていうか仮面取っちゃうんだったら別にさ、抽選会ぐらいの時に仮面しなくてよくない。すごいな、チャンピオン偉大だな。子供たちが腹を空かせて待ってるんでこれで失礼するよ。ちゃんと寝てしっかり体調を整えるんだぜと。いや優しいですね、優しいチャンピオン。豹変とかしないかな、大丈夫かな。とりあえず宿屋で寝て大会に備えますか。じゃあうん、
さっき上で休んだのはミスでしたね。必要なかったな。お、ちゃんとお迎えに来てくれましたね。早速闘技場に行こうぜ。いや、もちろん優勝でしょう。まあ、あのお姉さんとジジイにが強そうな雰囲気はあったから、そこですね、問題は。よし、では闘技大会戦っていきます。